こんにちは、フナイブランド PR アンバサダーの中島小春です。今回は Amazon Fire TV 搭載スマートテレビでスマートホームダッシュボードを使う方法についてご紹介する動画の3回目。今回はスマートプラグの便利な使い方をご説明します。スマートホームダッシュボードは今までもご説明した通り、アレクサに接続したカメラ、照明などのスマートホーム製品をまとめて表示するインターフェースです。表示されたスマートホーム製品の状態やオン・オフなどの操作をリモコンや声で行えます。今回はスマートホームダッシュボードでスマートプラグを使ってみます。通信機能のない家電と壁の電源コンセントとの間に取り付けることで、スマートプラグに家電の電源を入れる指示が入れば、コンセントを介して家電に必要な電流が流れ、電源を切る指示が入れば家電の稼働も停止する仕組みです。家電に流れる電流をスマートプラグで管理できるようになるのです。今回はスマートプラグにサーキュレーターを接続してみます。この指示をスマートホームダッシュボードでもできるようになります。まずスマートホームダッシュボードでサーキュレーターを操作します。ナビゲーションでサーキュレーターを選んで、このように稼働します。もう一度押すとこのように停止します。もちろんスマホのアレクサアプリでも操作できます。このように操作できます。外出先からもオンオフの操作ができ、とても便利ですね。次はフロアライトを操作してみます。映像を見ていてフロアライトがこのように画面に映り込んで消したいとき、アレクサ、フロアライトを消してと言うと、はい、このように消してくれるのでとても便利ですね。いかがでしたでしょうか。カメラ、照明、スマートプラグに接続したサーキュレーターなど、スマートホーム製品をまとめて表示操作できるのは本当に便利ですね。ご視聴ありがとうございました。ご興味をお持ちになった方は、ぜひヤマダホールディングスグループのお店、ヤマダウェブコムなどでチェックしてみてください。